あんたお兄ちゃんに誕生日おめでとうメールぐらいしたと？え、誕生日だっけ？今日誕生日だお兄ちゃん。あ、いました。いましたって、あんたたった一人の兄弟なんだけん、家族の誕生日ぐらい覚えとけよ。ねえ、いや別に覚えてなくて。お母さんちゃんと知っとるよ全員。まあそれおかんやからな。なんでおかんやから。じゃあお母さん誕生日わかる？知らん。知らんって、本当に知らんとだろうね、あんたのことだけ。しとくたい？誕生日おめでとうぐらいは。ちぇ、もう嬉しないって。送ってきたとしても送ってきたら嬉しいもんです。ぎゃたった一人の兄弟よ、お兄ちゃんとあんた二人兄弟で家族なんだけど、誕生日の日ぐらいおめでとうの一言ぐらい言うたら、もう4月から家出て行って一人で頑張りよらすけん、寂しがっとらすかもしれんよ。はいや知らんて。お母さんはしましたよ、ちゃんとおめでとうって、深夜頑張っとるねって、何かあったら連絡知らせよって言うたら、ありがとうお母さんって、うん、心配ご無用って帰ってきた。よかったよ。うん、そりゃやりとりでもしとくと何かよかった、家族だけ。誕生日ぐらいおめでとうって、そりゃあのタイミングしかねえ LINE する理由がないでしょ。別にあれしようか。違う、そういう時は理由がなくても誕生日おめでとうって送れるでしょ。てかもうこんな言われて送るのも嫌やし。もうはいはい、まあ言われて言うのは違う場合って、家族だけ、家出て行って初めての一人で過ごしおらすか、彼女と過ごしおらすか知らんばってんたい、誕生日おめでとうぐらいは言いなすでよ。でも来年言うわ、ちゃんと。来年かい。で、お母さん誕生日は見てもそれみんなの覚えてないって。本当覚えてらんとあったねえ。本当覚えてらんと。もうしつこいわ。ショック、めっちゃショックなんやけど。しろって。チャンネル登録よろしくね。ベベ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 ベ